それか。信じるやっていきましょうか。ブルーホースです。弟と仲睦まじくバイオ5やっていくよ。チャプター61でいいの？いやー、6-1でもなんでもいいや。ここ地味になんかなんか好きなのよね。別に楽しいわけじゃないんだけど、なんか好きなんだよね。さあどうしようかね。なんか興奮するよね。やっぱ船はね、船なんてもう5年くらいの、もっとか、もっと乗ってない。ああ、じゃあ待って、なんかもう降りてきてるし、はーいし。あれ、これどこだろう。あれ、こいつらってここ登ってこれるんだっけ。うん。なんでこいつら、もう素振りしてんの。全員同じ攻撃。何かが見えてたんじゃん。こいつらね、はしごを登ってこない、蛮行するタイプのやつらもいなかったっけ。あ、そうでもないのか。ということで、本動画はですね、仲のいい兄弟がですね、毎回報復絶踏のトークを繰り広げております。括弧8割弟橋です。よろしく。ただし、その弟の声が今まで全然聞こえていなかったという、ね、悲しい状況だったんですけど。そうそうそう、ほぼ聞こえてなくて。会話聞こえてていることを願う。そうなんだよね、実況にあるまじきイモリプレイをしているという。そんな実況プレイやってるやつ他いねえんだよな、多分ね。RE4 でさ、はしごはめができなくなったんだよね。ああ、そうなの？そうそう、ライフの回転率とかそういう問題ではなく。ああ、そうそうそう、とかっていうのじゃなくて、普通にね、ライフでね、多分ね、3、4発切らないと落ちてくれないっていう。ああ。そうそう、だからこれ一発で落ちてくれるのがもうすごいありがたいというか。よいしょ、こっちは体力高くない？いいよ、やっちゃって、まあ、やっておしまい。ナイフの威力50だよ。で、こいつらの体力は1200とか。わかんねえ、どんぐらいあるんだろう。もうもはや血迷いすぎてわけわからんところ走ってたタンク。へい。じゃあラスト1匹になったら降りるか。あれ？オッケー。あれ、これどっちがぶち殺したかちょっとわかんない。いや、キーンとしか言ってなかったぞ、こっちは。ほんま？手榴弾。手榴弾が持てなくなりました。ないね、その、いやー、武器いっぱいやなー思って。ああ、そうやね。じゃあね、出てくるやん、どうせ変態マジに。あの中から卵の殻をぶちまけてさ、私の名前はうずらですって言ってさ、出てくるやつおるやん。そのフレーズ初めて聞いたけどさ。うわ、なんかすっごい木箱の破片がすんごいぐるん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 してた。ああ、なんかそういうこと起こるよね。そうなの。うん、木箱はぐるぐる回るもんやからさ。なんかズーム率があそこにあるんだけどな、イングレム。ちょっとドラグローで当てるのは無理ゲーだ。あー、あれか。いやー、あっち気もきついぞ。またあと一発当たってんのに。あ、ってこっからじゃ無理だったっけ。切れた。なんかそんな気がする。あれ、そうだっけ。なんかここ いつもさ、あ、無理だなーって近づいてやってたような気がしないでもない。あ、了解。じゃあまあいいや、諦めろ。素直に諦めろ。あ、まあ粘っててもいいよ、別に。私もさっき言ってるんで。はーい。あのね、弾ないのよ俺。もう弾がねえんだ。男だけど弾なしなんだよね。ごめんね。2発だけ増やせるやん。それはさ、あのマグナムやから。いや、もう何光景にも対応できるから。ぐにゃぐにゃ曲げるなっちゅう。痛い痛い。そんな、で、ライフルゲッチューして、オッケー、いいね。あー、半玉か。半熟卵が美味しい季節。いや、これ多分アナゴですね。これアナゴ、ウツボかもしれない。ウツボくーん。アナゴさんがすごくいい人でさ、
ノリスケがクズ野郎っていう比較をしたさシーンがあるんやけど知ってる？それは知らんな。あの磯野家に遊びに来た穴子さんがさ、いや今日はちょっと時間がなくて手土産を持ってくることができなかったんだよねって言ったら、その前に座ってたあのノリスケがさ、いや別にいいじゃないですか、僕なんかいつも何も持ってきてませんよって言ってた。まあまあ親戚とあれだからそこはまあいいと思うんだよ。んとしてもさ、まあそいつが言うべきセリフじゃなくないと思って。美味しく叩かれてます。やばいありがとうサンキューキャッツビー、ありがとうサンキューシェイシェイ。何してんねん。危なもがき続けたまえでボリューション、明日を満たす。なんでボブが一番最初にくたまってんだよもう。あの通常マジに強えな。であれ絶対変化するやつだよ。あれ寝てる時に倒した。明日を満たしすぎた。なぜボブくたまってる。あれいなくなってる。たまりボブ。ボーブとブーブーやってくれるかい？ね。じゃ懐かしくない。知らんな。ごめん、俺だけ知らなかったわ。すまん、それはすまなかった。私らね、兄弟とは4年違うんでね、物によっては無理かもしれん。そっか、じゃあ騎士れなんとかかんとか銀河マンとかわかる？銀河マンね、名前は知ってるよ。名前は知ってるけど、そんなメガレンジャーやったらまだわかるよ。ね、でも残念ながらね、銀河マンね、俺もね最後まで見てねえんで。銀河マンのなんか剣があったの、いや持ってたじゃないけど、なんか剣で戦ってるシーンだけは見たこと。一本はおとんおかんに買ってもらって、で一本は懸賞で当てたからなぜか家に2本あった。はあ。救急スピラル持ってかない？持てると思うけど。ああ。すでに車あげろ。俺が回復薬ないからそれ持ってた方がいいかもしれない。グリーンハーブどっから手に入んねえかな。ひょっ玉がすごい順。あった、ありがとう。あれ？落ちてきて。で、ボートブーブーブス。へい！へい！これ嫌な予感がする。ボブ来そう。あ、落ちてた。あれ？もう一匹ボブは？よいしょ。よいしょ。あれ？くたばってんぞ。なんか普通に降りてった。あ、そう、ボブの雨が降ってるからさ。あれ？終わった。な。あ、降りかなってくるか。ボブも降ってくるよな。そう。晴れ時々ボブやからさ、スコールみたいにさ、スコールイコールボブ、スコボブ、スコンブ。ちょっと待ってね。あれなんかよし。あ、まさかしこってるんじゃないだろうな。いや、両手塞がってんねん、こっちは。あぶね。もうちょっとでワンコにワンコされるとかあった。ワンワンコ、ワンワンコ。え、あれ一匹しかいないわけないよな。見てこいった。やった、キャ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 、早い。よし、オッケー。ふぅ、生きてんのかい。しかいねえの。あれじゃないの、あそこのさ、開けたところから出てくる。ああ、ちょっと待って、いたし、足元に。あれ、どこ行った？オッケー。ファンタジースプリンクス。
ってみたいな。何？弟ちゃんのおごりでファンタジースプリングス行ってみたいな。どこ？何？幻想派手。え？ファンタジースプリングスやね。あの6月に新しくディズニーシーにできる新エリア。そんなことよりスパイダーマンが終わっちゃったじゃないか。あれめっちゃ最近の話好きやったの。だいぶ前の話よ。あれ一番好きだったのにな。あれな、あれ初めて、まあ初めてユニバに行った時に、当たり前やけど初めて乗ってさ、こんなアトラクションが世にあるのかって思ったけどね。そっちアイテム潤沢すぎてさ、もうそっちの分まで拾ってんねんけど。そうね、ありがとう、俺のために。結局使わなかった。結局使わなかった先行手榴弾が。ハンドガンいらんのんちゃうか。確かにデュバリアかしなかったんだよな。寝転んでる時に倒したら辛いんだ。シュバルツさんになった瞬間に使ってやろうかなと思ったのにさ、使わなかったからさ。確定でなるところのやつがなんかならなかったから、ね。ああ、確定で思い出した。確定申告しなきゃ。え？キングボクシー？ 15 日までだからさ。あ、確定申告は私もそうですわ。そう、ふるさと納税のさ、あれ5団体までがさ、ワンストップ申告いけるけどさ、俺6団体にやっちゃったからさ、ギリギリしなきゃいけないんですよ、ちゃんと。しかもあのマイナンバーカードをさ、レンチンしたせいでさ、使えなくなっちゃっててさ。なんでレンチンすんの？何？え、陰謀論者？違う、あれね、これさ、なんか親父と、なんか旅行、もう何年か前よ、あのキャラベルで行った時に、なんか、謎の湿気で、あの永遠に財布が濡れ続けるという怪奇現象に襲われてですね。ほんで、中身行かずに10秒は言い過ぎか、なんか2、30秒チンしたら、ありとあらゆるカード溶けて、もうデロデロになった。あのさ、電子レンジで乾かすは、アメリカの都市伝説の発想なんだよ。違う、あのカードを乾かしたかったわけじゃないよ。これだけは信じて、カードを乾かしたかったわけじゃない。あー、オッケー、いいね、うまい、上手。よし、財布を乾かした結果、カードがお亡くなりになり続けて、 IC チップのところがもうデロッデロになってんだよ。で、去年、うん、やっぱ奥さんにマジでありえへんっつって呆れられた。去年流行ったやつね、陰謀論者の中で。マイナンバーカード？いや、免許証。あ、そうなん。あー、なんか居場所がそのバレてるみたいな、そんなとこも書いてて。そう。そうそう。それもあるしさ、あのさ、新ニーサでさ、あの政府がやってる施策だから、なんかいずれ課金するんじゃないみたいなさ、言ってる人とかもいたりするじゃん。あの課金っていうか課税。それってさ、今日決めて明日から施行しますとかってなるわけないじゃん。仮にそうなったとしてもさ。じゃあそれまでやったらって思うよね。結局、なんか自分のその人生設計をすることから逃げてる愚か者たちがさ、そういうことを言って、とりあえずなんか自分は騙されないぞって賢く見せてる風に感じてるけどさ、バカの極みだなって思うんですよね。なんかもうほんとさ、年始もさ、本当に陰謀論者のツイートがどんどんおすすめ流れてきてて、なんか嫌気さしたんだよね。あ、陰謀論とかって言ってるのがもうなんか、なんだろうな、どうしよう、寒いよね。あなた兄、武器が多い。ちょっとこれって戻ってこれるんだっけ。あ、でも待って、私さ、普通のハーブあるから、ちょっと一回なんか交換してもろって、はい、俺らいや、なんか一回、あ、じゃあ意味ねえわ。あれ、ちょっと待ってね。あなたがさ、その今持ってるハーブで回復してさ、それもう一個持っといたんじゃん。だから俺ら中途半端になんか体力減っとるけん。俺変なこと言った？ありがとう。いや、ハーブにするか救急スプレーにするか迷った。ああ、そういうことね、そういうことね。ああ、でいいんじゃない。ここのバレるバレないのね。
あれわかんないんだよ、マジでね。上、ありがとう。で、あっちか。よし、OK。あ、そうそう。もろバレさせる気やん。もう、バレた、なぜバレたんだ。ほら、ゴーゴー言うてるから。一体誰のせいでバレたというのだ。もう、バカだれ。まあ、ええねんけどさ、どうせいつも やってるから、ここはさ。お仕事の時間よ。まあまあね、お仕事させなあかんけどさ、こいつらもさ、俺あんまりないのよね、ライフとか、もうあと一発しかねえし。ほい、オッケー。ああ、にょろってる。あんなに弾があるのに。そう、ライフルはないんです。ごめんね。ライフル余ってんだけどな、こっち。いいんじゃない、俺だってあのショットガンが余ってるからさ。あ、いいよ、あの頭ニョロニョロのアナゴさんはあのフグスケくんが僕倒すんで大丈夫です。意味がわかんないです。フグスケ。ノリタフグスケが倒すんで大丈夫です。誰？ニーサは何ちょっとずつやってってんの今？ああ、まあニーサでいろいろやったりはしてるけど、あんまりまだ理解しないでやってっからな。ああ、もうあんた別にそのなんか理解うんぬんとかいうよりもさ。なんか興味ある。ああ、やべ。まあ、なんか個別の企業でさ、今なんかその若干のバブル感はあるから、まあ、こんなに追加されたっけ？やべ、逃げる。個別株に投資するのが怖かったら、とりあえずオールカンとかさ、一株買いとかいう人結構いるよね。あ、いるいる。今それができるからな。でもさ、一株買いとかやってもさ、それはね、個人的にはどうかなって思ったりするよね。なんかあんまり私好きじゃないなと思ったあれ。意味ないというか、あの恩恵別に受けられるわけじゃないからさ。うん、100株は最低買いたいなんて。それはね、某あの俺の会社のライバル企業なんかがさ、いくらだったかな、1000円から4000円くらいになんか株価が上がって4倍になりましたとかだったらさ、シンプルにさ、なんだろう、痛いわ、腹立つわ、さっきから。ごめんね。自分のトークが不安定すぎて嫌なんだけど、もう。痛いな。あらあらあら、何このコンボ。わー、そこにいんのか、お前。こんな夜更けにバナナをしゃぶって。何してんの？あ、また投げてきた。あ、でも手前に落ちてる。下手か、前、うわい、うまいな。下手じゃないわ、うまい。うまいかったっけ？だ。後ろめっちゃ爆発してんの、なんでお前ショットガン食らわへんねん。やばい。結局あれやもんな。あれ、財布なくなったんじゃね？ほぼ回復なくなっとうやん。やば。あら、サブマシの弾ここにあるよ。よーあかん。危ない。あれ、こいつにショットガンが当たらないっていう怪奇現象が起きてるんだけど。ごめん、もう回復薬がなくなったよ。うん、今のがもう本当に泣けなしのですよね。すごい、ずっと仮面かぶってる。クソ野郎ばっかりや。よし、オッケー。寝てろ。あー、あれ？え？強くない？ショットガン4発つらい。なんであいつ向こう向いてたんや。そう、兄さんもさ、なんかあのしうわっ、くそ、新兄さんにするのもさ、俺ずっと SBI でやってたんやけどさ、うん、あ、めんどくせえな、間違えた。もうなんかあれめんどくさいのがさ、積み立て投資枠とさ成長投資枠って2つあるやん。
うん、そんなあったっけか。この前買ったけど分かんない。要はさ、年間で360万までをその突っ込むことができるんだけど、その240万が成長投資枠とで120万がなんだっけ、積み立て投資枠って、まあ、2つあるのね。120万と240万っていうのが。で、ここまで投資ねえからな、まだ。その成長投資枠の方がさ、あ、レッドハーブ、あ、ありがとう。もうないです。グリーンはもうないです。グリーンはあっちやな。とりあえずじゃあ、これで燃やしとくか。そう、その成長投資枠の方はさ、普通にさ、いついつ買いますみたいなさ、指し値とかさ、あの現物買いでボコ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 できるんだけどさ、もう一個のその積み立て投資枠の方が超めんどくさくって、定期的、この月にいくら買いますみたいなやつじゃないとなんかやってくれないんだよ。この月になんか300な、例えばまあ月3万買いますとか、そういうさ定期買いの設定にしないとさ、買わせてくれないっていうめんどくさいことになってんだよね。へー。だから120万使うのにさ、いくらって、しかも設定したのはいいのにさ、そのなんか年間でその120万に収まるようにしなきゃいけないっていうさ、謎のその縛りがあるから、今から買おうと思ってもその年間で120万超える設定だったら月々買えないっていうさ、超なんか無駄なやり方になってるんだよね。まあ、月に例えばさ、15万買いたいと思ってもさ、 15×12 やったら120万超えちゃうやんか。うん、だからその設定は今からだとできませんと。なぜみたいな。4月から買うんだったらね、 15×8 のさ120万になるわけやんか。それともその設定にさせてくれたらいいのに、 1月から毎月買うみたいな、なんか設定に勝手に計算しよるから、無駄やわ。だから俺、積み立て投資枠のさ買い方が分かってなくてさ、そこら辺不勉強でバカだったから、うんうん、それをなんか3日前くらいに知って、ああじゃあ設定してやろうと思ったらさ、そうだから俺多分120万使い切れない可能性があるんだよね。ああそう、ああなるほど。そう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 、だから12月までで、今月10万のマックス10万までしか無理だから、マックス10万で設定してやってても、うん、それ以上は買えないっていうね。だからそう考えると、もう果たして枠とはっていう、なんかもうトンチになる。行ってる間に、あ、今回早いな、前回パートが50分もかかったのにまだ22、3分だぜ。まあここは短いはずだべや。まあボスがあれだもんね、マシンガントークやもん。もうごめん、マシンガントークと戦ってたのに、あ、兄貴の無駄なマシンガントークをしてしまったせいでちょっと、ね、どっちもあんまり入ってこなかったんだよね、私。マシンガントークの話も、マシンガントーク話してねえ、別に。マシンガントークはまあ別に何もしてなかったな。俺がひたすら一方的にベラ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 喋ってただけだもん。あ、拾えるのか。あ、グリーンの中で俺が今喋ってること全く何言ってるのか分かんないって感じかもしれないけどね。まあ理解ができたら面白いですよ、はい、最後の方で、ああなんとなくこうかなぐらいの。ああでもおかげさまでさ、今投資してる総額からすると、投資額に対して 15% アップしてるから、その個別株とか投資信託も含めて、うん、全額が、うん、だからまあやっぱ投資してよかったなと思うよね。だってこれがさ、投資してなかったとしたらさ、毎月の金利ってせいぜい1円入るかどうかのレベルやんか、うんうんうん、銀行預金とかだったら。で今なんか調べてみたんよ、過去5年間でオルカンと、 あれ登れない、オルカンと、それからなんだっけ、全米株 SP500 って呼ばれるようなやつ、うん、全米株の方を調べてみたら、5年間でね、全米株の方は 2.5 倍になってて、オルカンの方は 2.2 倍だったかな、 2.1 か2倍かそのくらいやったやんか。だから10万突っ込んでたら25万と22万になるから、15万12万稼げるみたいな。ああ。
もちろんここ数日ちょっと下がってんだけど、60円くらいトータルで下がってるのかな、うん、SP500 の方は。あ、だから若干その総資産としては下がってってるけど、でもあの多少下がりながらでも1年間で6000円くらい上がってるのかな。それでもあの一口に対してあの、うん、SP500 の方はだ一口6000円だから100口買ってたとしたら60万儲かってますよみたいな。あ、まあ2万1000円のあの100口なんか200万超えるから買えないけどさなかなかでもあなたがね、あの今貯金いくらあるかわかんないけど、その半年生活できますよっていうあの貯金額を残して、あとはまあ若いうちにできるだけ投資ボコボコ回してた方が、俺もだからあなたくらいの年からさちょうど投資を始めたんだけどさ、うん、だから新卒の頃からずっとやっとけばよかったって後悔してるもんね。そうね、もうなんか、いや、もうそう、ほぼ投資に回してるよ。もともとあの、そう、口座に300万くらいあったのがもう、だってもう、6割くらい回してるもん。おぉ、そんな具体的な数字を言って大丈夫か？うん、今もう言った瞬間に、まあ、いっかって感じだよ。それしかねえのかよとか思われてるかもしれないけどさ、いや逆にさ、俺今31でさ、あなた27じゃん、まあ、今年32と28になる、なるけどさ、うん、20今のさ、そのなんか平均貯蓄額みたいなのがさ、あの30歳まででいくらですとかっていうのが出るけど、あのね、うん、300もないぜ平均すると。まあもっと極端に言うと1000万あるやつと0円ですってやつがなんか多くて、その平均値を足していくとなんかもう200万とかそのくらいしかないみたいになるから、あ、まあその貯蓄っていうのが総資産のことを言ってるのか口座の中身のことを言ってるのかは知らんけど、あ、それで多分貯蓄の方になるんじゃないかな。あ、それだったら私めっちゃ少ないぞ今、ほとんど投資に回そうとしてるから。はいはいはい、っていうまあ話は盛り上がっているので、このまま連続撮りをできる状態だと思うので、ちょっとこの話興味あるから続けていきましょうということで、6の1無事クリアということで、次回パートでまた6の動画やると思います。ではまた、バイバイ。